子供じゃないのよ。わからないことたくさん教えてほしいことたくさん。なぜ火は燃えるの教えて。いつの日か肉の世界の果てまでも
ロアマイいてほほぬのてあまいのあとてあおれいてまなえいあほいていえやいてぽわたえろあまいえさたいいとなれおえやさるえいとうりたひとあひおあきあとぬまいていなTe uraiara maitera o te hura hopea ato aya no dere o te sai ia faru e no uri tahito ahio atia tonu maite
本日は誠にありがとうございました。